最近のですね、日本人のこの考える力が、極端に落ちてきたということについては、多くのことからもわかりますね。もちろん戦争に突入したり戦争中でもですね、決して日本人は何も考えなかったわけじゃないんですね。有名なマレーシアのシンガポールの、イギリスの要塞を攻略した山下邦文大将はですね、後にフィリピンで公使権になるときに遺書を残しますが、そこで彼が遺書の中で書いてるのはですね、強い軍隊というのは上官の言うことをはいはいと聞く兵士のいる軍隊ではないと、最終的な決断は上官の命令に服するが、それまでは自分の意見をはっきり言うような軍隊でなければ強くならないと、日本の女性も同じであると。夫の言うことをはいはいと聞くのが大切な妻ではないと、自分の意見をはっきり持ち、その意見を言うのが強いんだと、こう遺書で言っておられます。日本陸軍の山下邦文司令官ですらそうなんですね。もちろんその際立って偉い人の中には、例えば、外交官で、多くのユダヤ人を救った、杉原忠寧さんとかですね、満州、そこで、彼のパス、旅券でですね、シベリア鉄道で逃れてきた人を満州の荒野で受け入れた日本の陸軍軍人もいるわけですね。そういう人たちは、政府の命令だからとか、それから社会の動きがそうだからとかいうような大衆迎合型、何かこうみんなに従っていくという、そういう姑息なですね、今回のコロナ騒動で言えば自粛警察というような、そういう卑劣なですね、自粛警察というのが実に卑劣であるということをもっと日本では言うべきなんですね。そういう流れの一つに今日話題にいたしますベーシックインカムというのがあります。社会が複雑になりますとですね、本来は自分で働き、自分で生活の糧を得るというのが人生の基本でありますが、もちろん体の調子が悪くなったり、不運が続いたりして生きるのにも辛い人にとってはですね、生活保護というか、生きる生活保護というか、人生救助活動ですね。人生を救助しなきゃいけない。だからそれは絶対に社会として必要であります。しかしこの頃はもうすべて何かお上が面倒を見てくれるというようなですね、例えば高校 無償化なんていうのはそうでありまして、私が出る番組で何回もこれは無償化と言っちゃいけないんだと、税金化と言わなきゃいけないんだと。無償化というとですね、高校を無償で行ける、つまり高校の先生が給料いらないと、誰か特殊化が高等学校の宿舎を建てて運営費を出すという状況、それあり得るんですよね。アメリカなんかですと、学校の運営費の約3割は、寄付によって、なされているわけでありまして、教育というのがそもそもですね、国が教育するんじゃなくて、指定の親が教育をするもんだという意識が強いもんですからですね、もちろん文部省はありませんが、卒業生とか親が寄付金を出す、それ先生方の給料まで含まれないんですが、だから高校無償化という言い方はですね、実に親方日の丸を頼る現在の日本社会の悪い点をそのまま平気でみんなが言うっていうのは非常に私侵害っていうかダメになると思うんですね。ベーシックインカムってそうで、無償で例えば月10万なら10万、20万なら20万を政府が全国民に配ると、これほど国をダメにして、日本国をダメにしてしまうものはないんですね。日本国憲法にはですね、勤労の義務というのがあります。この勤労の義務という条項を占領時代の日本の時に GHQ に果敢に日本人が
提案したんですね。これはもうアメリカ人は全く理解できないんですよ。勤労に義務がある？いえ、そんなことない。もし勤労に権利があるならそれでもいい。しかし義務があるはずないじゃないかと。人間は働かなくたって何が悪いんだと。まあ、こういうですね、まあ、船舶なことを言ったわけですね。これはもうすごく根が深いんですよ。このブログで、ちょっとシリーズを続けておりますが、日本の文化ですね、幸福な日本。日本人はなぜ幸福だったか。それはですね、日本国が日本人で構成されるということを、古の縄文時代のぐらいの人が発見したわけですね。自然をずっと、日本をずっと見ると、あ、これは日本人、日本っていうのは日本人で構成されてんだということを気がついたわけです。そんなの誰でも気がつくじゃないかと。気がつかないんですよ。中国も違いました。ヨーロッパも違う。中東も違いましたね。じゃあ中国は誰のものか。いや、皇帝のもんですって言うんです。支配階級のものです。ヨーロッパは誰のものか。ハプスブルク家とかブルボン家のものです。遠くはギリシャの、市民。たった 5% しかいなかった市民。つまり支配階級がその国を持つんだということで、現在のアメリカでももちろん、上層部 1% の上層部が半分の富を持っているとも言われるわけですね。この状態は、大陸文化なんですよ。中国、中東、それからヨーロッパ、アメリカの文化なんですよ。その国は支配者によって構成される、支配される。だから支配者と非支配者がいる。で、支配者がほとんどの富を吸い上げる。非支配者はただ日々起きて働いて寝るだけだと。これが基本思想なんですよ。多くの日本のインテリはですね、これを逆に考えておりまして、僕なんかも学校でそう習ったんですけど、フランス革命で自由平等博愛という精神が誕生したなんて、まあよく先生も嘘を教えるもんですよ。自由博愛、自由平等博愛という精神はですね、紀元前1000年ぐらい前に日本で生まれたわけですね。日本だけが自由平等博愛なんですよ。ですから日本は支配者と非支配者がいないんですね。ですから奴隷も発生しないし、身分制もなかったわけですね。そうなるとですね、その支配者層がいる国ですね、支配者が国の中心であるという考え方ではですね、支配者がお金を全部、非支配者のお金を全部吸い上げますので、その吸い上げた後、みんなに月10万とか月20万を配ろうという思想が生まれる。これがベーシックインカム思想なんですね。ところが日本のように、日本人そのものが支配層も支配層もないと、みんな同じだという考えの国ではですね、みんなが働かなきゃいけないんですよ。誰かがお米を作んなきゃいけない、誰かが家を建てなきゃいけない、誰かが鍛冶屋をやって桑を作らなければいけない、まあ、今流で言えば誰かが自動車を作んなきゃいけないし、誰かが家電製品、スマホを作んなきゃいけない。だから全員がとにかく働くというのがまず第一なんだ。その全員が働かなければいけないという思想はですね、日本だけに生まれたんですね。日本だけに生まれたんです。だから日本の憲法に勤労の義務というのが入ってるわけです。まあよく入れてくれましたよ。頑張った人のね、本当に先輩に私は敬意を表したいわけですが。それで日本、かろうじて日本は戦争の後、アメリカに占領されたんですけども、日本文化の根幹中の根幹は守ったんですよね。守ったんですよ。立派なもんでした。守った。そして、その根幹から言えばですね、小学校の時に絶対に教育すべきなのは、全員が働きましょう。働くために必要な知識を小学校、中学校で学んで、そして全員が働くんですと。誰かが米を作らなければ我々は米を食べることができません。誰かが自動車を作らなければ自動車に乗ることはできませんと。しっかりした教育をしてですね、ただ体の具合が悪くなってどうしても働けないという人のために、その人にはみんなで手を差し伸べましょう。だけども働かないということは恥ずかしいことだから、
一刻も早く体の調子を治して、そして働けるように頑張りましょう。たとえ、身体がに障害があってなかなか働くのが難しい人でもですね、その人なりにできることをできるだけやりましょうと。これがですね、日本の社会の基本思想なんですよ。ですからベーシックインカムと聞いた時に続々と寒気がしなきゃいけないんですよ。あ、日本が支配層になる、支配階級になるんだな、そんなことは絶対にいけないんだということをですね、直感的に分からなければ世界でこんなに幸福な国の中に住んだ我々としてはね、我々の子孫、お父さんお母さん祖先に本当に申し訳ないんですよ。現在の日本もですね、それがその支配層がないということが非常に強く出てるので、これだけ、いい社会ができてるわけですね。もちろん現在でも釣りバカ日記のようなそういう思想を色濃く持ったものとかですね、江戸時代までの物語にはですね、大名とかそういう人が決して偉く描かれてるわけではありません。役割として殿というのがいましたが、しかし殿はいつも何つったかった、仁徳天皇の言葉で言えば、民の子供は、かまどは賑わいにけりなんですね。領民は豊かにしているか幸福にしているか、武士というのは領民が幸福になるために働いたんですよ。これ日本だけですね。日本だけなんです。いろいろな書物に書いてありますが、数少ない悪徳商人だけが豊富な金があってさらに金を稼ごうと思っている人を除けば、日本人は働くことに生きがいを感じ、喜びを感じ、そして楽しく働いていると。誰もが書いたんですね。それが二宮尊徳の思想であり、いろんな江戸時代の思想家はみんなそういうふうに言ってるわけです。日本の特徴ですね。それが あったわけです。だからベーシックインカムとか、高校無償化だとかですね。それから天皇陛下制度はいらないんじゃないかというようなことを言う人がですね、その人が背筋が寒くならないのはですね、なぜこの世界で日本だけが幸福、日本人だけが幸福であったか、今後ですね、現在の破壊的なですね、醜悪な中国共産党の政治とか、それから金持ちばかりが、支配層ばかりが豊かになるアメリカとかヨーロッパの人たちの状態を見てですね、何がそれが原因だろうかということを考える力なくしてですね、将来の日本はありませんし、また現在までそういう日本をなんとか頑張ってつないできてくれた私たちの祖先に対してですね、私たちっていうのは遺伝子が祖先から受け取ってるんですよ。ということは私たち自身が祖先なんですよ、実は。その祖先のことを十分に理解しない、もしくは教育しない日本っていうのはですね、よっぽど現在ひどい状態にあるというふうに思わなきゃいけません。経済学者の人はですね、どちらかというとお金に目がくらんでおりますが、やはり経済学者の人もですね、もう少し人間とか人生とか人間の悲しさだとか、そういった深い人格というのを持った上でですね、経済学というのを進めてもらいたいと思います。